待ってましたね。お忙しいとこ、おもさげねえです。その、昨日のお礼さしたくってですね。どうぞこれを。お口に合うといいんですが。今はお仕事中みてですから、休憩の時にでもおあげんし。って、あれそれは雪の美人よ。はぁ、あ、なんたら、私用のトレーニング計画ですか。はい、ぜひぜひ詳しく知りてえです。ふむふむ、こったなトレーニング方法があるとは。本にわかりやすいです。参考になります。やっぱり中央はトレーニングも最先端なんですね。地元のクラブで走ってた時はこんなことしたことねえです。はい、私が生まれたのは盛岡のちっちゃい村でして、自然豊かでみんな優しくで、まんずいいところです。次回プリンセスコネクトリダイブ、もう一度君とつながる物語。